福島の夏の風物詩は半世紀の歴史を刻みました。第51回七夕賞 G3 千葉の 2000m に短冊へ願いを馳せるご覧の16頭です。1番人気は6番のレコンダイト、2番人気は11番グランデッツァ、実力馬が人気を集めています。解説は細江純子さんです。まずはこのメンバー、どんな風にご覧になりますか？そうですね、今日は、受賞ウィナーたちで先行馬が揃っていますので、はい、まず最初ポイントと挙げるのはどちらの馬が行くのかなというところはありますよね、はい。8番の名将ナルトなのか、統計ヘイローなのかというところだと思います。その中でもレコンダイと、それからグランデッツァ初の福島ということになりましたけども、はい、そうですね、グランデッツァは小回りを心配される方もいると思うんですけれども、最初のコーナーまでの入り口が長いことと、その行く馬たちが自分の家に入ってくれたので、はい、私はレースはしやすいんじゃないかなという印象を受けますね。はい、はい、そしてその馬たちを見ながらの6番レコンダイトがレースを進めると思います。中でもですね、去年の覇者名将ナルトが、おそらく先行することになるのかもしれない、んですけども、はい、気分次第というところも一つ材料としてありますよね。そうですね、ですから、名将ナルトが花を切るのか、ただ統計ヘローもやはり行った方が神を噛まないのでね、はい、どちらがやはりその先手を取るかというところでしょうかね。そうですね、そういう中でもやはり注目は先行争いということになるんでしょうか。今ファンファーレに送られました。今日の福島競馬場、1万6000人の観衆が訪れています。続々とゲートへと入っていきます。赤の帽子レコンダイと一番人気が今ゲートにすんなりと収まりました。そして10番の統計ヘイロー、4番のフラアンジェリコ、早くも最後の1頭です。フィロパトール唯一の牝馬となります。ゲートに収まりました。それぞれの短冊への願いは一つ。第51回七夕賞ゲートが開いてスタートが切られました。まずはその注目の先行争いですが、やはり行った統計ヘイロー、そして内からは横目で伺いながら名将ナルトも行きます。名将ナルト、外からはそしてフィローパトールも早めに行きました。間からはゲシュタルト、さらに内からはマデイラです。その後ろに11番のグランデッツァも先団に取り付いていこうとしています。そして注目のレコンダイトですが、ゼッケン6番は後方からポツンと1頭置かれて、13番のイラボクリープ、こんな体勢です。統計ヘイローが花を切りました。そして1番人気のレコンダイトは後方です。ゼッケン6番、赤の帽子ミルコデムーロです。さあ先頭から見ていきます。先手を取りました統計ヘイロー、ぐんぐんとリードを取っていく。3馬身から4馬身です。重賞4勝の実力馬、それを追ってゼッケン8番の名将になると去年の覇者です。16番高一点のフィロパトール石川由紀と、あとは2頭並んでいます。マデイラと、外から11番のグランデッツァ2番人気です。それを追ってゲシュタルト、そして14番のゼンノルジェロです。1馬身後方に白い帽子のアルフレードが行きました。内からはグランデスバル、外から12番のステラウィンドです。外からかわしていったレコンダイト、レコンダイトが早めに仕掛けていきました。そして15番のクランモンタナ、ピンクの帽子、外から白い帽子のマイネルディーンと柴田大地、外から3番のユールシンギング、そして後方からフラアンジェリコ。さあ馬群が固まってきました。前で引っ張るのは統計ヘイロー、そのリードは半馬身ぐらい。そして2番手には名将ナルト、外から緑の帽子のグランデッツァ。さあレコンダイトはまだ前から7頭目、赤の帽子はまだ後方から待機です。さあ最後の直線です。統計ヘイロー、外から11番のグランデッツァが畳みかけるのか、外からはステラウィンド、レコンダイトはまだ伸びてこない。11番のグランデッツァだ、グランデッツァだ、ステラウィンド、グレンデッツァ、1着でゴールイン。グランデッツァ鮮やかに抜け出しました。違いを見せた実力馬、夏の七夕で3年越しの願いを叶えました。勝ちタイムは1分58秒に、残り 600m は34秒5と上がっています。細井さん、まとめお願いします。そうですね、グランデッツァはやはりその前の馬を行かせながら、はい、非常にいいリズムの中でこうハミにもたれさせることなく、はい、道中川田騎手が非常にうまい誘導しましたね。そして先週よりも芝丈も短いということと、回れているというこの馬場状態というのもグランデッツァにとってはプラスに働いたのかなという感じがしますね。力的にもやはりこのメンバーに入ると力は上なのかなというところはありましたけれども、はいはい、そして1番人気のレコンダイトですけれども、